さあやっちゃうよ。乾杯。はい、こんにちは、カンパパです。ここはね、大清水の駐車場です。はい、ということでございまして、今日から2日間尾瀬沼でキャンプをします。はい、一ノ瀬ね、着きました。はい、この一ノ瀬はね、今年の残雪期、まだあのシャトルバスが運行する前ですけど、大清水から雪道を歩いてここまで来ました。だいたいね、歩くと大清水からここまで1時間かかるんですよ。まあ、冬はね、こんな感じなんですけど、もうほとんど埋まってるような状態ですね。はい、それではね、簡単にコースのご説明をします。はい、大清水に車を止めて、ここ一ノ瀬までシャトルバスに乗ってきました。そして一ノ瀬から三平峠を越え、尾瀬沼湖畔の三平下まで下ります。そして尾瀬沼南岸を20分ほど歩いて、尾瀬沼ヒュッテでテント受付をしたら設営を開始します。片道4キロ2時間30分の山旅に出発します。一ノ瀬休憩所からね、1分ほど歩いてくると、はい、三平峠の入山口になります。はい、ここからね、尾瀬沼は、峠を越えて、約1時間15分というところですね。はい、それでは入りましょう。なんかね、すごい晴れてきましたね。今日晴れの予報は一切なかったんだけどね。
36分、水場です。はい、水場からね1分ぐらい登ってくると、天国沢です。はい、三瓶峠です。縦札こんな低くないんですよ。低いってのはおかしいけど。はい、三瓶峠これから下りになります。あ、ここ俺の好きなとこ。そう、ここね、去年のね日光キスゲの時期でもこのふかふか撮影してたんだけど、ここはいいんだよ。なんか妖精がいそうなとこ。はい、三瓶下に出ました。はい、三瓶峠を降り切った。はい、こちらがね小瀬沼山荘さんです。非常に歴史がある小屋ですね。で、正面が小瀬沼の無料休憩所。あ、枝豆ジェラート、どれ見せて。お、火打ちのね上の方が若干ガスってますね。はい、ではビジターセンターの方に向かいます。はあ、ちょっと開けてね。はい、ここはねもう歌舞伎の撮影スポットで毎年同じ場所から写真撮ってます。はい、じゃじゃーん、素晴らしいね。今年積雪期に、凍結した小瀬沼を見に来たんですけど、その時ね
ちょうどね、あの辺りでカブママが作ったねスープを雪の上で食べました。まあ、その時はねお手にも完全凍結してました。はい、目の前ね、おゼルマヒュッテですね。いやー久しぶりだね。はい、おゼルマヒュッテです。はい、あのヒュッテのねこうテラスからは僕がね、山の中で最も大好きな山、日内ヶ岳がドーンと見渡せます。最高のポジションですね。雨降ってきちゃって、本格的に空青いのがね、覗いてるんですけど、じゃんということで、はい、この周辺をね、散策したいと思います。はい、ここねずっと長年というかねもう数年工事やってたんですけど、ここビジターセンターですね。新しいの、なんかちょっと見てみたいね。玄関食堂やってる。こんにちは。さあ、やっちゃうよ。乾杯。
はい、どうもありがとうございます。あの持ち帰りできるんだったら、あの重たくてダメだって。大丈夫大丈夫大丈夫。大丈夫ですか、はい。ありがとうございます。大好きです。あとちょっとビール500一本お持ちしたんですけど。はい、どうぞ。皆さんこんにちは。こんにちは。佐藤凛子と申します。子供たちからリンリンって呼んでます。合いますね。あ、魚います。はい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 。はい、小さな。あの魚は何ですか。油ハヤ。油ハヤ。はい。こちらが秋のキリンソウ。秋のキリンソウ。秋のキリンソウ。こちらがワレモコ。あ、ワレモコね。はい。はいはい。これよく花束に入ってるこれ。あ、はいはい。そうそう、あの角をやる方なんで。油ガヤ、別名アイバソウ。親父なガイドはまたアイバソウとか言う。まあ、ゴロゴロ言ってきたんで、カウママとあと佐藤ガイドとね、こちらまで戻ってきました。はい、じゃあ乾杯。はい、うまいね。やっぱりおせってなビールが合うね。美味しいトマト、味付けはオリーブオイルとお塩です。